母、これ下の掃除機の隙間掃除じゃないかな、多分。ちょっと違うねんけど。使えんちゃうわからんけど。もしかしたら上のやつかもしれない。これはあの赤いやつじゃなくて。そうかな。わからんかな。まあ、つくんやったらやってみたらいいし。つけへんのやったら。そうでしょ。だから下のやつや。うん。